皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作欲チャンネル、動画のご視聴ありがとうございます。今日はですね、JAXA の小惑星探査機はやぶさ2についての話なんですけれども、先週の21日から23日にかけて、この小惑星探査機はやぶさから、ミネルバという小型の着陸機が分離されて、それが無事にリウムに着地して、そして画像とかもこう撮影されたっていうことが発表されたんですけれども、昨日JAXA が会見しまして、その時に撮影された画像、まあ、先週若干公開されたものがあったんですが、それに加えての画像とかが公開される記者会見がありました。はい、というわけで、ミネルバ2っていうのはどういうものかって言いますと、ミネルバ2ということにっていうことですけれども、初代のハヤブサにも同じ名前の、小型の着陸機が搭載されていたんですけれども、その時は小惑星の糸川に、うまく下ろすことができなくて、ちょっと運用的には失敗してしまったんですけども、まあ、その経験を生かして作られたのが今回のミネルバ2であって、画像を向かって左側、こちらがミネルバ2の1の A、 こちらが2の1の B ってことになります。今回はですね、ミネルバ2の1と2の2という2つのミネルバの小型の探査機が乗っかってるんですけど、ミネルバ2の1っていうのはこのように A と B の2つにこう分かれています。でミネルバ2の2っていうのは来年分離されて、小惑星のリウムに着陸するということになってるみたいですね。でこちらはまあ形としてはちょっと低めのこう円筒型をしていて、表面にちょっとこう端っこの方にこうピンが何本か立ってると思うんですけれども、このピンの、まあ、全てではないんですけど、一部には温度センサーがついていて、これがリウムの表面に接することでそこの温度を測るということですね。で側面にカメラがついてまして、こちらの A の方には1つ、 B の方には3つカメラがついているそうで、それによって、まあ、表面の様子とかをこうカメラで撮影するということですね。で、まあ、ミネルバの最大の特徴なんですけど、小惑星の表面にこう着地をしたらばその場にとどまるっていうことではなくて、移動しながら探査ができるというところになります。で、まあ、こういった着陸機っていうと、まあ、移動手段でいうとこうタイヤがついてて、こう車のように走るっていうのがあると思うんですけど、小惑星のリュウグウは非常にこう重力が小さいので、仮にこうタイヤがついていたとしてもタイヤが回った瞬間にこう浮き上がってしまって全くこう駆動がかかんなくなっちゃうらしいんですね。それだと単にエネルギーの無駄になっちゃうので、このミネルバの最大の特徴としての移動方法は、この中にモーターが入ってまして、モーターがこうぐるっと回る回転する時のこう反動でこのミネルバ自体がポンと浮き上がって、そしてホップしながら移動して観測ができるっていう点ですね。でこちらが分離されたミネルバが撮影した画像の一部なんですけれども、こちらにリュウグウの表面が映ってて、こちらにハヤブサの本体が映ってます。でまあ分離された直後で、まあ、こう自由落下しながら撮影したものなんで、おそらくはこう切りもみ状態だと思うんですね。まあ、こんな早くは動いてないとは思いますけど、こう切りもみしながら撮影した何枚かの画像のうちのこれが1枚だと思いますけど、それにこうハヤブサが映ってたってわけなんですけど、まあ、こう動いてる状態で撮影されちゃったので、こんな感じにブレて映ってるっていうことですね。その他ですね、事前に公開された画像もあるんですけれども、昨日の記者会見で初めて公開された画像もありますんで、下の概要欄にリンク貼っておきますので、もし興味のある方は見てみてください。で、昨日の会見では、そういった
静止画に加えてですね、ミネルヴァーが撮影した動画も公開されました。まあ、動画といっても70分間に15枚連続で撮影した、まあ、静止画をこうつなげた動画なわけですけれども、はい、こちらですね、ちょっと動かします。15秒ほどの動画なんですけれども、これ70分間の間に15枚撮影した静止画をつなげて作った動画ということは、こちらは、世界初になりますかね。小惑星上で撮影されたタイムラプス動画ってことになりますね。はい、というわけで、ミネルヴァは今後も運用するようなんですけれども、まあ、直近で、新たな運用活動といいますと、ドイツとフランスが共同で開発したマスコットという、こちらも小型の着陸機なんですけれども、それが10月の2日から5日にかけて運用がされるようで、こちらのような四角い形をしています。で、この着陸機は上下が決まってるみたいで、もしこう小学生に降ろした時に上下逆に着地してしまったりした場合は、この中に入っている重りのついたなんか振り子みたいな機械があるんですけれども、それを使って反動をつけて、正しい向きにこう置き直るという、まあ、寝返り打つみたいな感じをやるみたいですね。ただこの着陸機はですね、ソーラーパネルとか充電池を積んでないということで、あらかじめ充電されたバッテリー分しかライフはないみたいなんですけれども、時間的にはまあ地球の時間でいう15、6時間みたいなんですね。で、リュウグウの1日、これは自転1回するのが7時間くらいみたいなんですけど、そのまあ昼と夜、まあ、2日分、小惑星の時間でいう2日分、バッテリーライフのうちにまあ様々な表面の観測ですとかを行うみたいですね。で、まあ着陸した時にこう裏返しになってた場合にこう置き直るっていうこのメカニズムを利用して、1回だけミネルヴァと同じようにホップしてポーンと飛んで別な場所に行って、またこうまあ視点が悪い時は置き直って、でその場でまた観測をしてっていうことで、まあバッテリーがおそらく切れるみたいなんですけども、まあ、その辺のことに関してはですね、まあ、来週何らか発表があるんじゃないかと思います。で、こういったミネルヴァやマスコットの運用を終えた後に着陸、まあ、タッチダウンする地点を決定して、10月の中旬以降にタッチダウンのリハーサルを行って、で下旬に1回目のタッチダウンを行う予定のようですね。どのような結果が得られるのか楽しみなんですけど、今後見守っていきたいと思います。それでは動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンを、チャンネル登録もお待ちしております。関連動画から別の動画もよろしければ見ていってください。それでは別の動画でお会いしましょう。ミネルヴァ21の A と B には今後愛称が付けられるそうなんですけれども、昨日の記者会見ではその名前をニアンまで絞ったという発表がありました。まあ、今後正式に発表はされると思いますけれども、楽しみにしたいと思います。